いと思います。今日の素材はブルーの色でポリエステル 65%、 レーヨン 30%、 ポリウレタン 5%、 綿100っていう素材に描きますよ。はい、まず T シャツをこう広げて、今日はね、この T シャツストール付きなんです。こういうストールが付いてるんですね。ここにストールがこういうふうに付きますから、この色に合わせてちょっと色作っていきたいなと思います。でステンシルにはまず下敷きがいります。この下敷きがないとできないです。これザラザラとしてるサンドペーパー、その厚いものなんですけど、サンドペーパーの厚いものを今市販で売られています。こういう下敷きをちょっとこういうふうに丸めると生地にかかりません。中から入れてみます。はい、こういうふうに下敷きを入れます。入れたら生地の中で広げます。はい、下敷き広げますよ。で今皆さんね、見ていってください。ちょうどね、ステンシルの仕方っていうのを事細かに詳しく説明しますからね。はい、こういうふうに入りました。で今ね、生地をピタッとこうくっつけてますよ。はい、これで吸い付くように布が、これ例えば皆さんがこのサンドペーパーっていうのをやらないで、もしもあのこう本だとかね、こういう新聞だとか入れたらどうなるかっていうと、こういうとこで書くと生地がこんなに動くの。これだけ動くから書けないんですよ。それがこの下敷きじゃなく、こういうザラザラしたサンドペーパーをやることによってピタッと生地がついてくれて、もう少々これでやっても生地が動く。だからステンシルが気持ちよくできるんですね。はい、こういうステンシルシート、これはデザインをまず皆さんが、庭の花とかをスケッチしてちょっと書いていただいてね、書いたところにね、こういう透明のフィルムが売ってるんですね。何も切ってないフィルムがね、ステンシルフィルムがある。それをこういう風に置いてカットしたの。こうカットする、穴を開けるね、カットしたところに乗り付けたんです。ここデザインボンドって言って、ここボンドないですよね。はい、そういうボンドがね、あるんです。シューってスプレーののりがあるので、3M のデザインボンドっていうのを買われて、フィルムの裏にのりを貼ります。でこうくっつきますね。これぐらいののりです、はい、それを自分の置きたいお洋服の上にのりの置くかなってこう切りますね。ちょっとここね、絵の具が汚れたところがあったから、ここにちょっと書いて、今回はこれ見せてもらってもいいですか。はい、こういうの上がりますね。で置いたら、次に絵の具なんですけれど、これがセタカラー、フランスのセタカラーシマーっていう絵の具で、ちょっと光沢色です。透明色、光沢色って言って、少しキラッとした絵の具が入ってます。でこういうね、不透明の絵の具では、絵の具じゃないと黒い洋服には描けません。絵の具にはね、透明色っていうのがあるんですよ。もう透明色っていうのは中に浸透して全くここに乗りません。ですから色の濃いものを描くときには、こういう不透明の絵の具を用意してください。でこれが不透明光沢色っていう色です。で出すときはよく振ります。振ってパレットの上に出します。はい、だいたいこれくらいですかね。スプーン片手1杯ぐらいこう出します。それをこういうふうに振ります。なぜブルーかっていうと、生地がブルーのときはブルーの色を選ぶの方がバランスがいいというか、こう着やすい色ですね、同系色。そしてストールがこうついてますから、このストールに使われてる色をここにも持ってくる。そうすると着やすくなりますね。はい、よく振ってから出します。はい、また大さじ1杯入れます。で蓋を閉めて、でちょっと今日はね、キラキラっとした絵の具も入れたいので、このキラキラの絵の具がグリッターで、シルバーグリッター、やっぱりセタカラーベビオっていうところから出てるんですけれど、これラメをちょっと入れてみたいと思います。はい、ラメも小さじ1杯ぐらいですね。で入れたら混ぜます。混ぜて布の上に塗っていきますね。
は、シルバーもう60番でね、番号60番なんですけど、これも光沢色、シルバーもちょっといいかしら、はい、3色使います今日は。はい、この3色とキラキラのグリッターを入れて使いますね。まず、はい、船にこう取ったら、たっぷりたっぷりこう取るとね、ベターとなるよ。これ取りすぎ、今度こう少しこうね、ちょっと余分なのを落としていきます。この方が楽ですね。絵の具つけすぎてね、失敗するっていうことが多いんですよ。フィルムの横からはみ出ます。はい、こうやってまずこう薄くしか乗らないんですね。今ここのフィルムの上、パレットの上で見ると色が濃いんで、濃いでしょ。これがね、このまま黒入れてもね、沈んでいってしっかりとした綺麗なこういうブルーが出ません。これは今、1回目の下地を塗ってるっていうつもりで今塗ってます。なかなか色が発色しません。色の濃いものは難しいんですね。だからちょっと乾かしながらもう1回上から塗ります。これでは弱すぎます。こんな感じです。だからこれを一度乾かしてもう一度塗ります。まず土台を全部ブルー塗ります。全部塗ります。今ねキラキラ好きですね。マットな色も好きっていう人いますけど、私の教室では今キラキラが大好きで、皆さんキラキラスーパーって入れてしまいます。特に黒い洋服はね、こういうの入れても綺麗だと思います。カラオケの衣装を描きに来たりね、派手にしてみたいな。で、今この土台にちょっと乾かした方がいいんですね。このまんま入れてももう全部こう沈んでいってますんで、ずっとこう生地の裏を通過して沈んでいってます。で、もしも急ぐ場合、もう時間がないわっていう時にはこっちのシルバー、今このシルバーの方、こういう白いのもスッと入っちゃうんですよ。入りますね。こう白っぽいのを先に乗せてブルーを乗せるともっと乗る。だからちょっと急ぎたいな、早くにこう描きたいなっていう時は白っぽい絵の具を使うといいと思います。こういうのも見せながらやった方が分かりやすいですね。で言ってもなかなかね、皆さんこう分からないところ多いです。生地にもね、色が入りやすい色とかも入りにくい色とかもある。で、今ここ外しました。わざわざ外したところにピンク入れます。少しピンクのグラデーション入れます。よくね、グラデーションってどうやって入れるのっていうのがあるんですけどね、2つ合わせてこうぼかす方が難しいから、まず土台を先に塗ってって上から濃い色、下に薄い色を塗ってる、次に濃い色をかけるって言った方がぼかししやすいですよ。どうですか、これくらい。でもね、まだこれでちょっと渋いと思うんですね。ちょっと開けてみますね。ここ少しごめんなさいね、最初からちょっとつけてたところなんで。でも綺麗ですよね、キラーっとこうした。で、今こんな感じ。これが好きだったらこの色でいいんですけど、もっとはっきりさせたいなと思ったらもう少し待ちます。そしてね、待ってからまた色をかぶせます。時間経ってのせる、時間経ってのせる方が色はどんどんついてきますね。で、その時にこれ見るんですよ。ストールをここにしたいなと思うと、このストールに合わせていかないといけない。こことここがかけ離れない方がいいですね、色はね。ちょっと紫使うとこれとのバランスが取れます。今十分でこれでも綺麗ですよ。ちょっと乾かしますね。もう少しですかね。ちょっと混ぜましょう。このあたりで白い色とちょっと決まってもらって、徐々に色が乗っていくのが見えますか。色はね、乾けば乾くほど乗りやすいんです。はい、乗りやすいですね。乾けば乾くほど色は乗ります。で、さっきはね、ちょっと淡かったところがきれいにこう2度塗り、3度塗りってしてると色が出てくるのが
見えます。これくらいすると少しはっきりと出ますね、色がね。はい、そしたらピンク、もう一回ピンクいきます。ピンクも一度塗りより二度塗りする方がピンクって綺麗になります。今この色もうっすらですけど、ここもちょっと濃い色、もう一回上からのせます。はい、さっきよりも綺麗にピンクが出てきましたね。さあ、どうですか？どうですか？じゃーん。これくらいですね。で、今ここ少しね、ちらっと汚れてるところも、これをね、これがいいと思うんですが、こういうところをするとね、気になるところはこういうふうに上からまたこうかぶせることができます。ね、こう回しながら入れてますので、そういうふうに回します。はい、結構ですね。で、もっと増やしますね。上の方に上がっていきたいので、早いでしょ。さあ、どういうふうになるか。ここから置き方を、斜めに上がっていきましょう。はい、そしたら最初にちょっと白っぽい方を入れた方が、さっき色の乗り方が良かったので、シルバーのちょっと薄いの先に今回は土台を乗せます。最初はブルーの方ですけど、今はシルバー乗せます。徐々に色変わっていくと綺麗なのでね、このグラデーションが綺麗だと思うので、今度はシルバーを乗せます。はい、この今筆をこう回したりこういうふうに入れたりしてるんですけど、今生地の目地に沿ってこういう今入れ方してます。よかったよかった。この入れ方、こういう入れ方、どっちがいいかなっていうのは、ちょっと自分のこの筆の回し方で感覚を少し掴んでください。どっちが色がよく入るかなっていうのがね、ちょっとあると思います。今、生地の目地に沿ってこう入れた方がいいような気がしますね。はい、こういう感じで今入れていっています。色が足りるでしょうか。もう少しでしょうか。ちゃった。なんとなんと筆がポンと取れてしまう。笑っておこう。ここは笑っておこう。今筆がポロリと。私ね、この筆で擦りすぎたりで、ね、バーッとやりすぎちゃったらここね取れて、今みたいなことが起きるんですね。それだとか、お水の中長いことつけて、あの水の中につけて筆をよく洗うんですけど、お水で洗うんですね、この筆は。で、つけすぎておくと色が取れるっていうふうに皆さん勘違いされるんですけど、手早く洗って長くお水につけない方がいいと思います。長くつけてるとここ今みたいに糊が取れてしまうんです。ここにボンとつけてあるんですけど、筆にはそれが今みたいに取れてしまうので、まあ賑やかですね。手作りフェアは音楽もすごいどんどんなります。にぎやかです。はい、はい、今土台塗りました。で、土台を塗ったら後からまたブルーとかピンクをちょっとずつ入れていきたいと思います。これ一回私した、そう、Tシャツしたの、ね、布に描くのよ。布に描く絵の具がね、いい絵の具なの。だからお洗濯して取れないのって聞かれるけれど、取れません。で、あのこれ描き終わったらちょっとアイロンかけてると、あの熱でね定着しますから、それからアイロンかけてると長く持ちますよ。今これで土台塗り1回塗りが終わりました。で、本当はあの5分ぐらいちょっと待った方が
次の色が乗りやすいっていうのがあります。ですがちょっと今日は早書きの書き方は早く書きたいと思います。この上にブルーを乗せていきます。はい、回しながら今度は下のさっきの土台の色を落とさないようにと乗せていきます。少しずつ少しずつ乗せていきます。ブルーの色はどのあたりに乗せるっていうのは感覚です。このあたりにブルーが欲しいかなと思ったらちょっと、でも入れたくないところは何も入れません。こういうの残しておきます。このあたりかな。はい、今はブルーと今度シルバーのところとこう分かれました。色塗ったところ、はい、綺麗ですね。でちょっとこうブルーを入れます。で今塗ってないところ今度ピンク入れたいなと思います。はい、ここにピンク入れます。今ね土台を乗せたからこのピンクが綺麗になるんですね。もうピンクだけではなかなか色が入っていかないので、やっぱり一回こうベースの色っていう薄い色を先に塗っておく方がいいと思います。で、今ベースの色を塗った上にピンクを乗せてます。もうこの色がいいのね。これやってるとね、欲しくなるのよね。残念ないのね。もう売れちゃった？乾杯？残念です。これ人気なんですね。今日はね、紺の色にやったんですけど、黒でも同じですよ。黒いお洋服に同じ色を使ってこういう風にブルーっぽく出すことはできますよ。こう色が出るまでちょっと回します。はい、徐々に色が出てきました。また今度はブルーの筆。少しブルーの筆を使って、もう一度。再度ブルーの上を塗ります。だいたいこれで今3回目ですね。3回ぐらい塗ると色がだんだん出てきました。ここ1回目、ここ今3回ブルーを塗ったところ、これもう1回塗りますよ。ほらちょっとだんだんブルーが出てきます。だから乾いては塗り乾いては塗りの方が色はちゃんと出てきますね。少しこう待ちながら行きます。グレーができてますが、これを下にずっと下に塗ってます。はい、一度だけずっと一度塗りしてます。
で今ここまで塗りませんからこういう時は気をつけて塗ってもらったり。まだこれくらいですね、はい、だからここに少し乾かしながらまた繰り返しをします。で、先ほども言ったように本当は乾かす時間は5分くらい待った方がもっと鮮やかに出ます。今少しこうくすんでるように見えますね。もっと鮮やかにもっと派手に描きたいと思う人は乾かせば乾かすほど派手になります。でこれくらいの色でいい場合は今私も割とこう 2,3 分待っただけでまた次塗ってますね。はい、ちょっとせっかちの描き方を塗ってます。もう一回今度ピンク塗ってみましょう。今度上の方はピンクの量を多くしたいと思います。なぜかっていうと上のストールがここピンク使ってるものが多いのでここは少し面積広くピンクです。出しています。こういうふうにちんとこう絵の具が出てきます。軽く押します。こういうふうに絵の具が出てくるペイントがあります。でこれで自由に線描きができます。こういうふうに描きます。はい、それともう一つこう、はい、今親指で軽く押してます。軽く押します。細い線が出ます。何もここ周りを振ってないのとちょっとメリハリが出ますよね。はい、
でこのペイントは、お店屋さん、まあ、福岡では三角屋さんっていう手芸屋さんにあるんですが、グッタって書いてます。グッタペイント。で、皆さんがもしも市販で買われたら、ここのネジを開けます。ネジを開けたら、ここ塞がってますから、針でちょっと押してください。針で押す。針で穴が開いたら、ここからドローっとこう出てきます。こういうふうに、はい。だから針なので、この中はもうずっと乾燥しませんから、このキャップを、こういうふうになってるキャップをまたここで締めます。針で開けたらまた締めます。はい。で、こういうふうに右回します。で、ここはチューブになってますから細く出ます。やっぱりこのチューブの管を通って細くかけるっていうペイントです。ですから時々ここが詰まりますから、皆さんが今日気持ちよく出てっても明日ここ詰まって出てこないっていうこともあります。ですからよく先の尖った針だとか、クリップをこう伸ばして、私はよくこう掃除をします。中をそういう風にしないと時々ここ詰まることがありますから気をつけてください。詰まってなくて会場だとこれくらい絵の具がきれいに出てきます。で、このペイントの特徴はこの細さなんですね。細くにかけるっていうのがこのペイントの特徴です。ドットです。やっぱり丸をちょぼちょぼっと置いていくこと。で、線描きの方がちょっと難しくなると思います。これやっぱりフリーハンドって言って、ちょっとだけね、絵を描いてるっていう感覚でこの線引っ張らないといけないので、この線描きは少し慣れるのに、皆さんは、布の上か何かちょっと練習されるといいと思います。私は少しこうピッとこう生地を引っ張りながら描きます。そうすると描きやすいですね。布を少しこう引っ張って引っ張り気味に描きましょう。はい。で、こういうちょっとくるくるっとしながらこういうの入れてみたり、くるくるっとこうして。で、ちょっとこうお花がつながっていきましたね。春ですね。どうですか？一枚のところよりちょっとこの線描き工夫すると綺麗ですね。で、今少し絵の具が盛り上がっています。はい、はい、でちょっとこれ、はい、ちょっと聞こえます。全部入りますから、はい、これください。はい、はい、はい、で今少しこの新聞に、新聞でこの今絵の具盛り上がったところをちょっと一回押します。はい、こういうふうにかぶせます。かぶせたらこういうふうにまっすぐ押します。そうするとですか、今の絵の具が全部こうじーっと沈んでいって、もうステージの下ように自然な形になる。アートっぽい線ちょっといいでしょ。で、でここが入ったので、まあ、ここはこのまま肩のところ少し戻します。肩のところは、はい、こういうお洋服を自分の手元の方に持ってきた方が描きやすいですよ。で、グッタを入れます。グッタをドットから入れます。グッタをドットから入れます。ちょっと今みたいに盛り上がったら少しこう潰すといいと思います。尖った状態は取れやすいんですね、グッタが。ですから、ちょっとこう盛り上がったところを潰します。はい、まだドット入れていきます。ドット入れます。はい、で、まずまず、
指だけで調節します。この親指の押し加減でグッと押せばたくさん出るし、軽く押せば細い線が出てきます。常にこう平らに状態にしてかけましょう。シワが寄ってる状態だとこう伸ばしていけません。生地をキュッとこう引っ張りながら入れていきます。はい、ちょっとこういうふうにね、はい、伸ばしていきます。さあ、これでどうですかね。ところはもう一度再度こう塗り直しが効きます。何度もこう線書いてみたり塗り直しが効きますから、こう薄くなったところはもう一回再度ずっと線を引いてみてください。はい、これができると楽しいですけどね。でまた新聞でもう一度これをします。はい、これかぶせますね。でその時に新聞ずらさないように気をつけてくださいね。新聞ずらすと、さっきの描いた線も全部崩れてくるので、新聞そっと置いたら、はい、こんな感じですね。はい、だって絵の具がこう下に浸透していって、平らな状態になりますから、あの盛り上がりっていうのがないですね。さあ、これで完成です。どうでしょう、こちらに向けます。だから皆さんが描ける描きたい方向に向けて描くとステンシルも早くできますよ。はい、完成です。どうでしょうか、いいですか。ぜひ体験してみてください。一度こういうふうにね、黒い色の描き方っていうのをもう一度ね、皆さんされたらいいと思います。